防衛していかないと中国はついてこないというようなジレンマも実は抱えていまして、その間オラトリアの時間がありますから、いずれにしてもどんなような条約になったりしても、それから中国が入るかにしても、オラトリアの時にはやっぱり国家競争のようなことになる可能性があるので、ここにやはり日本もかなり注意しながら時代になってくるかと思いますね。アメリカがですね、条約破棄を表明したことを受けて、ロシアはですね、改めてミサイル開発破棄ということなども表明しているわけですけれども、このロシア側からすれば、トランプ大統領がその条約を破棄してくるといった、これは想定の範囲内だったんでしょうか。だと思いますね。アメリカ側から出ている報告書を見てますと、ロシアが今回その条約違反だと言われている QM729 というミサイルは2008年にも発射試験してるんですよね。ですから開発自体はもう2000年代半ばに始まってるわけなので、IMF 条約に基づく査察措置ってのは2002年までやってるんです。だから査察措置が終わった直後にもう違反のミサイルを作り始めたとなるわけですね。相当長期的な問題なんですよ。でなので、アメリカ側としては相当の証拠を積み上げてロシアは間違いなく違反をしているというところに行ってきて、でロシア側としては違反してないと言ってるんだけど、言い逃れできるとは思ってないと思いますね、ロシアは。で形としてはアメリカ側の方が先にやめてくれたから、じゃあロシアが本当は違反していたからアメリカがやったという、そこはまず取り違えちゃいけないと思います。でもう一個はアメリカ側もロシア側も確かに中国の中距離核戦力のことは非常に気にしているんですね。トランプさん最初にこの IMF 問題とあったりとかして2007年に足かせがなくなるわけですから、そういう軍拡競争になるでしょうけど、当然あるわけですけど、政策ですね。ただその反面、中国がそのところに保証があるわけです。それから、中国とロシアお互い不信感はあるんでしょうけれど、そのアメリカの拠点にこれなんとかひっくり返せというところでは共闘を試せばあるわけで、ですから最悪のシナリオっていうのは中国とロシアが